福岡関福岡関は、筑波未来市北山にある古海川に架か,かる関。岡関、豊田関と共に、関東三大関の一つに数えられる。また、福岡関桜公園についてもここで取り上げる。用水と桜並木玄七年間の新殿開発に伴い、1625年に、関東軍大稲忠田田春により、灌外用水として建設された関である。 当初は山田沼関と呼ばれ、1722年に福岡地内に開設し、福岡関となった。1886年に木造、1923年に鉄筋コンクリートに改築し、古海川の流量増大と老朽化のため、1971年に再度改築。貯水量は275万トンで、現在も下流域の水田の用水源となっている。 湖海川と関の間を流れる用水の包みには1 8キロメートル、約550本もの桜が並び桜の名所となっており遊歩道や多目的広場が整備され2006年3月には福岡関桜公園も整備されている2006年には農林水産省による疎水百選に選ばれた福岡関を中心とした水辺環境整備の一環として 福岡関周辺の昔ながらの景観を生かしつつ、生態系に配慮した水と緑の触れ合い空間として、人々が集い、行こうことのできる公園として整備された。桜類が153本、あやめ類が300平方メートルの植栽がある。ありがとうございます。